あーすごいな、ありがとうございます。待って、もうちょっともう一回見てもいい？中継、これ一回配信切ると終わっちゃうのか。いやー、ありがとうございます。ちょっと配信できないから、あれ？こっちも見れない。なんでだろう。あ、配信切ったからか。これで見ればいいのか。ランキング。何？うわぁ、もうこれめっちゃ差つけてんじゃん。20万ポイント差来てますね、これ。ありがとうございます。パニック工事さんに。コメントしとくか。あ、いない、やっぱりコウジさんいないね。いやー、パニックコウジさんすごいよ、倍違うもんこれ。120万ポイントだもん。うん、あ、来た。あ、お疲れ様でしたよ。いや、志村けんになってる。あ、モノマネ芸人なの？パニックさんって。おい、マユ。連絡ねえんだけど、東京いて待ってたのに。すいません。実はパニックさんとデート、パニックさんにデートを誘われてました、実は。連絡ないんだよ、前から。ご飯食べ行こうねって言ったのに。あ、ぜひ、連絡ください。連絡ください。俺は20日間ぐらいいたんですけど、15日ぐらい。あ、マジか。最初らへんで、前ちょっと飯食いに行こうかっつって LINE 交換したんですけど、連絡ないの、既読にもなってないの。頼むよ、マユ、連絡ちょうだい。わかりました。ありがとうございました、パニックコウジさん。じゃあ次はゲンさん。いやいや、普通に一緒に戦った人間、ありがとうって。そうそう、ブロックいいよ、お前。え、俺配信者で課金しに来ない、あの女性配信者来なくて結構なんだわ、はっきり言ったらけど、うん、だからステアカかなんか作ってこいよ、お前。
った。今からとつったるは待っとれ。怖い怖い、やめて、警察呼ぼっか。怖っ、怖いんだよな、ゲンさん。いや、ありがとうございました。パニック工事さんとゲンさんと目が怖いもんね。いや、別にお疲れ様でしたぐらい言ってもよくない？お疲れ様ぐらい。戦ったチームではないけどさ、ライバルでさ、終わったらありがとうがいい、ありがとういいじゃんね。ねえ、別に私そんななんか言われる筋合いないよね。うん。ねえ、ありがとうございました。あれ、お疲れ様でした。いや、本当にちょっと最後あの20倍、ちょっと みーちゃんいるかな。みーちゃんいたら風船くれません？あっちゃんもね、ファンタいっぱいくれたしね。あの、私の T シャツ欲しい人連絡してね。ファンタ応援してくれた人ね、連絡ください。ありがとうございました。本日もあの DM してね。あの、じゃないとさ、あの、忘れちゃうというかさ。で、20倍出してくれたみーちゃん、マグカッププレゼントしたいと思います。まゆちゃんのこれ一番人気なんですよ、実は T シャツよりもこれだけど、これね、配送料がちょっと高いから、これね、販売してません。これは、うん、販売してません。これにみーちゃんにプレゼントします。ありがとうございました。あ、みーちゃん32号ね。みーちゃん、これ一番人気の、おめでとうございます。みーちゃん、おめでとうございます。あの、11日発送予定なんで、で、ちょっとね、ちょっと結構ね、ちょっと忘れちゃうから、住所とあのどれかってちょっと連絡してほしいね。でも在庫なかったらもう発注するしかないね。発注して、ありがとう、連絡して連絡して。これはね、あの20倍限定の専用のグッズですね。待ってます。皆さん、本日のナイスもお願いします。お疲れ様ナイスと、うん、そう、ゲンさんもクソ女とかね言ってるからさ、私も別にちょっとサインおめでとうぐらい言ったっていいなね。ゲンがブロックする。今スカッと忘れるから。あー、まことナイス、まこともありがとう。そうなんです、ゲンさんブロックしたらさ、どうすんの、次イベントかぶった時。ゲンさんね、監視するらしいよ、配信。うん、おめでとうって言っただけでブロックやばくない？でもマジでそれはちょっとやばくない？私クソ女とかいろいろ言われてんだけど、おめでとうって言っただけなのに、クソ男とか私言ってないのにさ。ゲンさん、配信者ブロックすんの？うん、え、私ブロックされてる？ちょっと待ってよ。うわっ、え、ほんと小さい男だよね、ゲンさんって。マジで小さい。私クソ女とか言われてんのにね。えブロックする癖やめた方がいいよ。
私来るんだよね、あのゲンさんのリスナーさんから。私ブロックされたんですけど、マンスリー上位 でクソ女って言われてんだからサインおめでとうぐらいいいじゃん。あの普通はあのざまあ見ろぐらい言ってもいいんだよ。私悪口言われてたからね。なんでなんかそのゲンさんのなんか様子を伺わなきゃいけない。逆になんかこうみんなでこうなんだろう、ご機嫌取りみたいな枠じゃん。私なんでそんな、私までそんなご機嫌伺わなきゃいけない。そうだよね。じゃあお疲れ様でした、ありがとうございます。ニート総合9位ありがとうございます。皆さんお疲れ様です。ケビーマユタ入賞おめでとう。アミーちゃんもありがとう。ケビーみんなでKPしませんか。みーちゃんもちょっと飲まない。お疲れ様です、ね、あっちゃんもねれちゃんとかさ、その他いっぱい今日ね、新しい初見さんも結構応援してくれたんだよ。くーくんとかさ、もういないかな。お疲れ様でした、ありがとう。わいちゃんもお疲れ様です。かちゃんもお疲れ様。そうかちゃんもさ、お疲れ様、ありがとうございます。おいしい。イベント2位の姉ちゃんもね、定期もお疲れ様。ちーちゃんも定期、あ、てちゃんもお疲れ様でした。うん、たくまっていう人に花火を送った。なんで私に報告していくの、それは。たくまくんね。うん。コキババのゴルプロに激怒しています。コキババ、あー、コウキちゃん？コウキちゃん。なんでどうしたんですか？いや本当にお疲れ様でした。いやマユリスさん本当しびれますね、しびれますね。いやみーちゃんマジすごいよ、20倍今日6回出したんだよ。で昨日20倍のファンタを出してみーちゃんで、先月はなんかねグレート20倍をね何発か出してた、50個。みーちゃんなんかすごいんだよね。なんでなんだろう。前回もすごかった。お疲れ様です。 お酒が美味しいね。え、ちょっと待って、キモ、ね、どんだけ粘着してくんの。こいつほんとさ、なんか気持ち悪いよね。何がしたいの？これ総理ですね。なんでイベント中にタクマのとこにいんの？とか、ゼロワンとかね。何がしたいの？マジで。なんかね、私が仲いいだろうなっていう人に、粘着するんだよね。しかも男限定。ミーコとかキャリーちゃんとかにはないけど、うん、ちなみに総理あのねタクマ嫌いって言ってたよ。で前回はゼロワン嫌いって言ってた。うん、タクマって名前が嫌いってまず言ってた。これね、どういうことなんだろうね。どういうこと？ほぼだよね。あと。営業マン、今は好き。67号って総理？
67号総理。何がしたいの？何がしたいっていろいろあるやろ。え、いる。あの、この数日とかのいろいろ話あるやろ。あんまり、俺もあんまり話せない。あるやん。いや、っていうかさ、あの、私のイベント応援してくれてないじゃん。もしもし？私のイベントをなんで応援してくれなかったの？なんで私のイベント応援してくれてないの？え、てか待って、ちょっとさ、配信の音消し、意味わかんねえ、マジで。意味を、え、くるくるですか？あれ、嘘。あ、治った。おかえり、おかえり。配信、電話切られた。総理電話切られたけど、キモいなあいつ。多分次はタクマにアイテム投げるようになるんだろうね。01に前回投げてたけど、多分勝手に、多分勘違いしてんだよ総理って。私が多分タクマとできてるって総理勘違いしてて、でなんかタクマにわざと投げて、なんか嫌がらせしてる気でいるんじゃない？キモいよなあいつ。多分今後タクマに投げるんじゃない。あ、皆さん右下ナイスボタンお願いします、お願いします。なんで前に嫌がらせするの知らない、だっておかしいじゃんタクマに投げるって。タクマって別にさ、いや、01だったらわかるんだよね。まあちょっと面白いし、でタクマってこう男にこう投げられるタイプじゃないから、女だけだからさ、総理が投げるって、タクマ良かったね。で多分次ショークに投げんじゃない。前田にしかないそうださ、あ、かちゃんありがとう。かちゃんナイス、かちゃんナイス、ありがとうございます。多分 まずしょうくん、あ、そうね、ありがとう。いや、今回もいい結果になって本当に良かった、良かった、良かった。しょうくんのことは多分まだ悪口言ってると思う、翔くんは。で多分今電話切られたから、タクマの枠張り付いてんじゃないかな多分ね。イベント終わったし、山田やるか。いや、できない。てかメイクしてたらできないよ。いや、できない、できない。こんなにできないのすごくない？美術館に飾られます。そして総合トップ10、総合トップ10も美術館かな、またさらに分かんないけど、67号幸せになって、これ総理でしょ、どの目線で言ってんのか分かんないけど、私美術館に乗ります。リスナーさんのおかげです。ふわっちで初らしい美術館
展あの美術館が開かれるのは初めてなし、ふわち史上初。みんなで美術館配信しようね。ね、すごいよね。あと太陽にしようかな。顔。私ね、日本画のなんかね、戦争時代っていうカテゴリーだったから、戦国時代か、戦国時代武将になるのかな、わかんない。それを私の顔にするのか、川西さん切れてたね、気持ち悪いもん総理って。だって私のなんか男限定で粘着してくる感じ気持ち悪いよ総理って。で総理ってまたさらにキモいのが、川西さんが切れてたでしょ、で川西さん嫌われたくないから川西さんにまたアイテム投げてこびるので、また次タクマってのも現れたから、あ、タクマにも後編投げなきゃみたいな感じで、タクマにも今後投げると思う。八方美人だからね、八方美人気持ち悪い。うん、でタクマ良かったね。気持ち悪いもんだって、うん、総理は気持ち悪いです。いや私には投げないもんだって、うん、前が一番好きな配信者、配信見ないもんだってそもそもが、配信私見ないからな、あいつの内側のやり取りはすみませんですよ。あ、ゼロワンが表面では切れてるけど LINE であの時ごめんねって謝ってくるってこと、そういうのもチクる感じも気持ち悪い、うん、気持ち悪いよ。ウイタンは好きだね、リスペクトしてるね、めちゃくちゃ。でもウイタもやってないし、なんだろう、尊重しや、私は尊敬されてるか分かんないけど、私は尊敬してる、私は勝手にこう リスペクトしや、これ底辺うるせえよ、あーちょっと通報してください、67号さん底辺って言われたんで、また米番になるよ、米番ね、私にも花火投げたら、ハート花火ね、え、なんで絶縁され、ね、絶縁しないの、粘着されんのに、粘着っていうか、まあ、キモいけど、まあ、長い付き合いだからね、そういう、うん、まあ別に嫌いじゃないけどさ、うん、前は自立して大手になってイベントもちょい総理気に食わぬだろうな、総理どうなんだろう、あ、今日ゾウさん150だけど倍が1回だった、あー、まことありがとう、まことナイスです、うん、プリミちゃんの後についでにやる、ん、プリミちゃんの後についでにやるって何、あ、次はじゃあプリミちゃんに投げるってこと、そういう報告もしてこないで、なんか別に誰々に投げてやるとかさ、いちいち言ってこないで。まこともお疲れ様でした、まことナイス、盛り上がりましたね本当に。あー、まゆちゃん、まゆりさんおめでとうございます、あー、つーちゃんありがとう、お疲れ様です、ありがとうございます、たくまリスナーさんありがとう、たくりすさんありがとうございますね、たくまもね3位だったらしい ね、お疲れ様でした、お互いね、ありがとうございます、さっきあのイベントも、あ、バトルもしてくれてありがとうございました。いや本当にどうなるか分かんないね。
総合入れたのはでかいね。これ2個勝利がもらえるからさ。すーちゃんありがとう、ありがとうございます。肖像、そうそう、美術館のね、総合の賞金何なんだろう。総合のトップ10は何もらえんだろうね。そう、調子いいよ、とっても調子はいい。けどなんかいつも私やっぱ2位とか3位とかだね。なかなか1位になれないね。いやー強いはずなんだけど、いつも1位がさ、だって私のカテゴリーの人さ、イベント1位、あ、総合1位だよ。なんでこんな当たり弱いんだろう。当たりがこう強いんだろう。たまたまね。だってパニック工事さん2日目から参加したからさ、この私1位切っかなって思ったんだけど、パニック工事さんがいなければ。パニック工事さんとゲンさんね、当たり率が高いね。うん、そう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 、すごいね。9位になれた。あとね、にゃむちゃんに4500ポイントで勝ったのめちゃくちゃ嬉しいです。うん、4500ポイントさ、めちゃくちゃ嬉しい。これめっちゃ悔しいね。私だったらちょっとやばい、結構やばいかもしんない。前から前見てきたけど、イベントも強くなって嬉しい。本当にありがとう。私もそう思いますね。イベントはいつからそんな感じだったっけな。うん、もうちょっとプライベートの直近の出来事話した方がいいんじゃないですか。どういうこと、意味が分かんない。ちょっともうやめて。ちょっとプライベートの話は配信でしないから。やめてください。なんか私のこと脅してんのやめて。うん、ちょっとほんとやめて。私今温かい枠だから、今ね、そうやって争おうとするのやめてね、枠を。プラチナプラスになってゲンを見返そう。ゲンさんさ、私ブロックされたの初めてなんだよね、ゲンさん。だからなんかどうすんだろうね、イベントかぶっちゃったらさ。今日もかわいい、ありがとう。ちょっと待って、ナイスが何ナイス差かちょっと見ていい？400ポイント差ですね。イカルドさん5200ポイント、私4800、テクルテ姉さんが3400。なんか前回とはなんか違う雰囲気になってますね。でもあげたいな。もしかしたら9日でしょ、あの奈々ちゃんのさ一日店長、もしかしたらあの帰り咲くかもしれない。 なんかあるかもしれないよね。あのキャリーちゃんが一日で3000ナイス叩き出した。わかんない、どうなるかわかんないけど、皆さん右下ナイスボタンお願いします。うん、あ、そうだね、前までヨシエさんが強くって、あの
なんだろう、今イカルドさんだもんね。確かに。あ、ありがとう、写真送ってくれた人ありがとうね。後で確認します、後で確認しますね、ありがとう。いやありがとうございます。定期係の人たち疲れたんじゃない？大丈夫、指今日8時間ずっとやってくれてた人たち多かったんだよ。8時間ずっと手大丈夫かな、定期係の人たち。どう、14号さんってもしかしてちーちゃんかな、大丈夫指。昔はね、ナイスポチの、ね、リスナーさん手震えちゃってさ、前の背中のジップしましたか。これ無理ですね、これ閉まんない、これ事件かもしれない、これで働くかもしれない。これね、かなりきつい、 M サイズなのに、これきついもん。うん、は？なんか総理から脅迫ライン来た、総理から脅迫ライン来た。うん、あ、かちゃんありがとう、お疲れ様。今すぐプレミちゃん可愛いって言えよ、お前火薬誘ってるなって。なんか私が今色気出してんの火薬誘ってるなって。次のターゲット火薬さんっぽい。この前までタクマだったんだけど、タクマって気持ち悪いなって言ってたのが、次は私火薬さん狙ってるらしい、火薬さん。うん、次は火薬さんなんだ私。うん、まだ翔くん知らないっぽい、翔くんのこと存在知らないっぽいね。一時ね、お前次誠治誘狙ってるだろうって言われてたけど、今私火薬さんらしい。うん、プリミっていう、あれプリミちゃん、バッチの配信者、大阪のね、今すぐプリミ可愛いって言えって言われたから、プリミちゃん可愛いです。でも私ね、プリミちゃんだから多分ね、プリミちゃんは総理と関わりたくないんだと思うよ。だって私プリミちゃんにブロックされたもん。だけど総理はプリミちゃんにアイテム投げるから気持ち悪いけどブロックできないんだと思う。せめて私だけブロックされてる。そう、私言ったんだけどね、私プリミちゃんにブロックされてる。私何も悪くないのにさ、多分総理がキモすぎて、うん、お前配信者に嫌われてるよね。例えば全然そんなことないけど、うん、プリミちゃんにブロックされてますね。だからもうそんなこっちの枠でその言わないで、嫌がってるからさ、嫌がってるから前配信者に好かれてる、まあ、好かれてんのか分かんないけど認められてる気がする、ある程度。まあでも最初は嫌われてたんじゃない、私も女性ランキング、嫌われランキング1位取ったことはあるからさ。ああ、めちゃんね、ありがとう、後で確認します、後で確認するね。あ、なんだろう、なんか結構来たの。あ、山田くんのやつか。あ、ありがとう、山田くんの、うん、ああそういうことね、あ、そういうこと。
か、違うわ。かやくさんがプリミちゃんとコラボしてんの怒ってるっぽいわ。私じゃなくてプリミ攻略を狙ってくる男。で別にあのゼロワンとのやり取りを私に送んなくていいよ。別に見せろとか言わないし、うん、どうでもいいよもう。なんかゼロワンと連絡取ってるアピールいいかな。別に仲いいですみたいな。どうでもいいよもう。プリミちゃんの話題マジでどうでもいい。私ブロックされてるし。あと25ナイスお願いします。100ナイスお願いします。で今日どうしようかな。今日何する。今日どうしようかな。やることがナイチンゲールなんですけど、うん、ひーちゃんが機長さん。そうだね、ひーちゃん誘ってくれたし、機長さんはいつでもいいよって言ってくれてた。機長さん、山田くんはあれだからな。渋谷配信、あ、そうハロウィンね。だ今回みんな新宿とか行くんじゃない。うん、まあ頑張れよ。いや頑張ってるけど頑張ってるけど、いやーでもすげー緊張 して体が一気にこう力が抜けてきた。機長さんちででも何すんだろう。ハロウィン川崎でもパレードやるよね。そうなんだ。今日ちゃんとあ見る。ちょっと待って。福ちゃんなんか今日さおとなしかったな。なんか多分ね、更年期かな、更年期。ハニちゃんね、吠えなかったんだけどね。更年期ですね、多分。なんか年取るにつれてね、短期じゃない。何よ。更年期です、あのおばさん。いや、歯にね、全然吠えなかったよ。うん、尻尾ってね、怒ってても吠えるんだよ。興奮すると吠えるのと一緒。嬉しいから尻尾振ってるとは限らないね。うん、
じゃあちょっとね、ありがとね、イベント中静かにしてくれた。おやつ、おやつ。イベントね、静かにしてくれたご褒美ですよ。はいはい、待て待て待て。栄養食。待てよ。待ってください。ワンコかわいい。Mちゃんありがとう。お座りしてお座り。ちょっと待って、電話、ちょっと待って、何燃えまくってんだよ。え、燃えまくってんだよ。だから何、いや配信とあれでもうこれ見てよ、燃えまくってんねえ。総理ってさ、総理ね、総理、はい、翔くんって知ってる？翔くんって知ってる？一回一回内容消すよ。もう意味わかんない。ちょ、酔っ払って電話してこないで。ちょっと何マジで。何？何？翔くん、翔くんの、ちょ、もうマジで電話してこないで、もう意味わからん。もう電話してこないで、ちょっとめんどくせえわ。お座りして、お座り。お座りは？お座り。お座りして。ハーニー、お座りは？待てよ、待て、待てよ、待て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 、いいよ。お利口でしたね、イベント中静かに。福ちゃんはね、いつもうるさいんだけど、今日はなんか、あ、今日はママ本気なんだなっていうのが伝わったのかな。すごい静かにしてくれてご褒美ですよ、うん、おいしいね。福ハニーライスお願いしますね、福ハニリスナーさん、ナイスお願いします。うん、かわいいね。癒される、癒されますね。福ハニーナイスお願いします。上手上手上手ですね。あ、あともう少しで100ナイスだ。ハニー前に出る？
なんか服って翔くんにも似てない？翔くん顔、翔くんに似てるなんかたくまに似てると思ったけど翔くんにも似てるね。まゆと翔太かわいいね。誰の犬？まゆの犬。まあね、自分家の犬が一番かわいいよね。皆さんナイスお願いします、うん、もうないよ。もう、あ、舐めて舐めて、もうないない。ないない。あ、福ちゃんのファンなんだ。はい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 、きっちり食べました。うん、じゃあこれおやつ、おやつ、え、美味しかったね。美味しかった。はいはい、もう終わりです。もう終わり終わり。はい、じゃあありがとうございましたね。福派にナイスくださいって、僕にナイスください、僕と私に、僕と私にナイスください、うん、一緒にナイスくださいって。かわいい。ハニーちゃんも福ちゃんも、あ、100ナイス。もう終わり終わり、食べた食べた、うん、はいね、じゃあもうあなたたちはもう寝なさい。もうないって、もうない、もうないよ、もうない、もうないよ、いやないよ、もうまだあんのかなって顔してますけども、おしまい、おしまいも、もうないない。もうないない。はあ。切ない。おしまいですよ、もう。今回は何日間韓国、11日から、予定では12日からですね、うん、ちょっと山田くんに電話してみていい？山田くん明日機長さん空いてんのかな。でも恥ずかしいんだけど山田くんの格好して家出んの。山田くんでマジで行かなきゃダメ。恥ずいよね。しかも私普段の顔似てないから、あのこれをこの筋肉を使うやつを何時間ってきついよ。
あ、ポチリンクナイスなこと。過酷なんだよ。ずっとってきついよね。105さんありがとう。外でもやめようよ。まあ、機長さんが気に入ったっぽい。皆さんちょっと感想、あの赤文字で終わります。本日は最後にちょっと右下ナイスボタンお願いします。お願いします。明日はなんか適当に考えるわ。ナイスポチありがとう。ありがとうございます。右下ナイスボタン嬉しいです。ちょっとねイカルドさんに勝ちたい。え、なんかいつでもいいよって言ってたのと、あとまあ考えとくわ。あ、これからも眉倒しだよ、ゆっくり休んでね。あー、かちゃんありがとう。かちゃんもねお疲れ様でした。定期と本当にみんなお疲れ様でした、ね、今月は沸かせれたらいいな。本当にリスナーさん、定期の方も応援してくれたリスナーさんもね、ちょっとゆっくり休んでほしいわ。1日今700ナイスを目標にしてますか、してるかな。あ、ハートありがとう。あ、ピーちゃんだったんだ。ピーちゃんありがとう。ナイスポチリンコ。1日まあそうだね、700ナイスいったらよしって感じ、目標って感じかな。で今日もね家に行って700ナイスいったから嬉しかったね。何もしてないけど、ただちょっと今日は早めに終わるから、いつもね夜中までに300ナイスとか200から300頑張ってたんだけど、うん、ありがとう。いや私もマイリス大好き本当に。うん、微力すぎてごめんね。あ、M ちゃんそんなことないよ。 M ちゃんありがとう。そんなことじゃないよね。あの風船隊とかも、いや、ああいうなんかこう応援されてるのを作ってくれてるからこそ応援 しようかなっていう、初見さんとかさ結構応援してくれたからさ、お疲れ様。うん、そうだね。今日はそんな感じだし。あ、父ちゃんもありがとう。KP ありがとう。優しいよ、前のリスナーさん。本当に。なんかだんだんもっと、なんかこう、優しくなってきてる気がする、みんな。あー、ありがとう。おつまゆ。あーちゃんありがとうございます。水上花火ナイス。あーちゃんもありがとう。あかちゃん、あ、まゆたもまゆりすも大好き、ありがとうございます。ありがとうございます。一緒にねみんなで頑張ったからね。あーちゃんも本当にお疲れ様でした。あのファンタ映え出せなくって申し訳ないね。でもニャムちゃんに勝ったからね、うん、お礼メッセージってどうやるの。お礼メッセ、何、配信やろうとしてる、総理配信やろうとしてんの。勘弁してよ、勘弁してマジで。うん、もういいって。もういいから、そんなの知らなくて。もう私の庭を荒らさないでくれ、頼むから。私の庭を荒らさないでよ、マジで。自分でどっかの TikTok とかさ、そっち行ってよ。あ、プリミちゃんから来てる。あ、それは、なんか、みんなに、あの、はい、何？できる。けど別にそれ知らなくてもいいじゃん。もういいって。あとね、プリミちゃんに私ブロックされてるから、プリミちゃんの話題やめてあげて。多分嫌がってんなと思う、プリミちゃん。
でも総理はアイテム投げるからしゃーなしブロックしてないだけで多分嫌われてるよ。私何もしてないのにブロックされてんだから、ちょっとそれ察した方がいいよ。総理も本当にあの好きガチ恋なんだけど、プリミちゃんの本当にどんどん嫌われちゃうよ。うんね、嫌われたくないっしょ。私ブロックされてるってそういうことだよ。うん、関わりたくないんだよ本当は。マイタにアイテム投げないと嫌い。私には投げないね。だからタクマとかに投げる、私の周りに投げたいのが、その心理がちょっと分かんないよね、うん、あ、メッセージのお返しをしたかったってことね。それはできないよ総理。メッセージのお返しのお返しはできない。はっきり言わないと、私ブロックされてんのに話題にしたくないじゃん。だってまあね、本当に皆さん最後に右下ナイスボタンお願いします。うん、お願いします。私はっきり言うね、確かに思ったこと。まゆ、あ、風船バーン、七子ありがとう。まあ、たくまじゃねえや、山田くんのモノマネもね、おかげかな、こうイベントもうまくいったのは。総理前にアイテム投げないと嫌いになる。まゆた、皆様お疲れ様です。またね、おつまゆ。あ、かちゃんおやすみなさい。おやすみなさい、本当にお疲れ様でした。本当にお疲れ様でした。今日はゆっくり休んで、また今日は何か考えとくわ。何するか考えときます。ありがとう。私11日からね、で次の大イベントは9日の奈々ちゃんのアルバイトです。そん時に2000ナイスぐらい行ってくんないかな。頑張ってお酒飲んでね。あ、皆さん最後に右下ナイスお願いします。この枠で終わり。うん、あ、 KP10 個ありがとう。とーちゃんもお疲れ様でした。とーちゃんもお疲れ様でした。うん、うん、もういいって67号は。お疲れ様でした。最後に全力ナイスお願いします。1位にランクインしました。3乗ったね、うん、どういうこと、うん、もう何なのこいつマジで。ちょっと待ってちょっと待って、これだけちょっと見せるか。何この枠。今大手の営業支援ツールの回収やってるんで、営業の知識教えて、自分にない力尊敬します。何これ、どんな枠なのこれ。しかもたくまに聞くのそれ。何これマジで。自分にない力尊敬します。どんな話してたのこの二人は。なんかたくまもじわるよねな。あ、わかった。なんかたくまって服に顔が似てるから、なんか親近感あんのかもしんないよね。次はタクマに粘着か。ゼロワンの次はタクマなんだね。うん、なんだこいつ気持ち悪いな。うん、顔長いからかな。だから変なの。うわ、また投げてる。しかも
お前また投げたの？また投げてますけど。うん。私にも投げてよ。運じゃなくて私にも投げてってば。私にも投げてよ。おかしくね。うん。おかしくね、マジで。なんで私にはじゃあ投げないのかちょっと教えて。うん。尊敬しろ。総理を尊敬すればいいの？尊敬してほしいの？たくまが営業の話するか、つか普通に。尊敬しろっていう人いる。確かに、あのしろって言われてされるようなものじゃないよ。面倒見ろ。じゃあ面倒見るから、あのファンタスティックで面倒見るじゃん。うん。ね、ファンタスティックで面倒見るから。あのあれ教えてよ、なんだっけ。でもね、全部ね、尊敬っていうのはしろって言われてするもんじゃないからね。まあ総理、またまたね、総理も。あれ、皆さん本当にお疲れ様でした。ありがとうございます。総合9位、イベント2位ありがとうございました。これからもこれを糧に今月の韓国配信頑張りますんで、みんなが応援してくれた分ね、楽しい配信できるように頑張ります。ありがとうございます。皆さんお疲れ様でした。楽しかった、ありがとう。かっちゃんありがとう。今日のナイスみんな押してくれたかな。ありがとうございました、うん、今日は出遅れた。あー、まこと服のサムネになってんじゃん、かわいいじゃん。いや、ありがとう、まこともありがとうね。67号やらせろでしょ。お疲れ様です。118ナイスありがとね。うん、じゃあお疲れ様でした。先生ありがとう。 M ちゃんもありがとう。じゃあおやすみ、ありがとうございました。